刀を抜くなかれ。拙者も武士道を志す者。ほらを吹くな。お前は罪なき者どもの血を浴びておる。拙者が多くの者を黄泉に送ったは事実。されど罪なき者は一人もおらぬ。頼む、今誰も死ぬことはない。拙者は皆が村で斬られるのを見た。それでもお主は和平を口にするか。誇りなき化け物め。この者どもは拙者を村を荒らした悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。した悪党どもと思い違えておる。拙者が相手した輩であろう。
武士だと？ここに？拙者には解せぬ。いかにしてこのような。分かっておる。わしらも皆道をなくした。なんと、村一つ失われたとでも申すのか。そうかもしれぬ。もしくはただの幻想か。そなたの言葉は道理にかなわぬ。頼む。何が起きたのじゃ。進むのじゃ、武士よ。望みを捨てるでない。拙者の言い分は聞いてもらえぬだろうが、お主を傷つけるつもりは毛頭ござらん。一度は図られた身、二度はない賊よ。頼む。拙者もお主と同様に嘆いておる。敵は同じである。共に力を合わせようぞ。化け物、貴様は全てを奪った。拙者のうち同志、誇りまでも。お主は思い違えて。今よく分かった。貴様の死のみが拙者の思いに幕を引く。拙者は前へ進まねばならぬ。何があろうとも。
アイコ、どこへ行く？落ちる！お前は落ちる！この湖は泳ぐには深く冷たい。荒神のようにおろそかないかだであるが、こと足りよう。殿、されどお主が斬られたのを上川村で見たはず。そなたが生きておると知っておれば。お主、我らを見捨てよって我らを朽ち果てさせたのじゃ。拙者はまやかされたのじゃ。多くの者が亡くなった。お主が名誉ばかりを欲したからじゃ。そうではない。拙者は奴を止めようと。お主は誓いを破ったのじゃ。
殿。一体何が起きたのじゃ。この汚れた血は、お主に何をしたというのじゃ。いや、しまった、すべて食っちまった。全て崩し、
お願いだ、そいつを入れんだくれ。おい、下げ。気なら泣きそうな。何にもないぞ。お願いだ、そいつを入れんだくれ。おう、強き者が何者だ。うわぁ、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 誰か来る。やった全て
少し高く登れば。ああ、月に淡い光が差しておる。しやがら、これより何を取るというか、もう十分なくしておる。何のことじゃ。橋だ。もはやわしらは帰ることはできぬ。拙者の重みにも耐えられぬなら、そなたの重みにも耐えられまい。痛烈な痛烈な知らぬ。
何をしたのじゃ。どうか許しておくれ。ご自分を責めることなどございませぬ。あなた様は静寂をお持ちくださいました。私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉の者となり申した。しかと受け入れたのです。拙者は遅すぎたのじゃ。そなたをあのような鬼の手にかけさせてしまおうとは。されど拙者もここにおる。そなたのそばで静寂と共に。私もそうしていたく存じます。されど叶いませぬ。今しばしあの人殺しは今も生きております。カゲロウを止めなければさらなる命が奪われることでしょう。黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。そこで斧が道をお選びくだされ。代償は非常に大きゅうございます。奴は全てを奪った。必ずやカゲロウ目をひれ伏させ叶わぬ命乞いをさせるのじゃ。あなた様がそうおっしゃるならば、落ちる道も戻る道、そなたにもう一度会うことは叶うか。一度だけ、もしくは永遠に。ここが黄泉か。死者の地、闇の世。
何か道があるに違いない。この妙な印、動くようだ。何か刻まれておるようじゃ。どこへ行く小僧。己の顔は覚えておる。賊よ、拙者が最初に斬ったものだ。これで拙者をおののかせたつもりならば、そうではないと知れ。何故拙者は上川村へ向かったのだ。何故愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く誓いを立てておきながら。貴様はひどきであるな。拙者を存じておるのか。精霊よ、貴様がしてきたことは我らすべて心得ておる。拙者は計られたのじゃ。見通す術などなかった。そう己に言い聞かせるのか。多くの魂があまりにも早く流されてきた。貴様のせいでな。貴様はいかにしてこれを償うつもりか。拙者のただ一つの悔いは己が死、あの畜生かげろう目に必ずや一矢報い、拙者から奪いし全てのものを取り返してみせようぞ。貴様は何一つ学んだな、もののふう。命乞いだ。愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く
誓いを立てておきながら。愛子のそばにとどまらなかったのだ。固く誓いを立てておきながら。ならば参れ。お主の技を見せてみよう。遅い、遅すぎる。切ることができるのか。いずこへ参るのか。海に舞い戻るのでなくば。
切ることができるのか、いそこへ参るのか、黄泉に舞い戻るのでなくば。できるのか、いそこへ参るのか、黄泉に舞い戻るのでなくば。参るのか、黄泉に舞い戻るのでなくば。足を見せて、斧が目に頼ってはならぬ。
死した者を斬ることができるのか。いずこへ迷うか。黄泉に舞い戻るのでなくば命乞いの罪。